ハイシパーブウェブラジオ、ハイシパーブのハイハイキャスト。シュッパーハッピーハイシパーブのリーダーレオです。シュッパーハッピーマグラです。というわけで今週はですねこの2人でお送りします。よろしくお願いします。なんとなんとなんと、はい、あなた、はい、昨日1月14日マグちゃんの誕生日でした。おめでとうございます。はい、ありがとうございます。無事23歳になることができました。23言ってよかった。あ、大丈夫です。大丈夫、マグちゃん僕は年齢出してた。大丈夫。はい、うちの大人になったね。いやいや、でも本当にデビューした時19なんで、うん、そっからもうだから4年ぐらい、ね、4年、この4年の歩みは結構大きいんじゃない。いや、そうですね、多分一番こういろんな意味で成長させてくれた4年かなとは思ってます。わー、うん、はい、まあしかもさ、まあ、ちょうどね、はい、クリスマスのライブもあったじゃない。そうですね。でその後からの配信パンチでお祝いがあって、うん、はい、いや本当に嬉しかったですね。まぶちゃんの生まれたその1月って結構イベントに挟まれてて。そうですね、なんかいいイメージなんだけど俺の中で。逆にですね、配信活動の中で結構なんか、まあね、前後イベントあんなみたいな。活動させてもらうにあたってはすごいんですけど、うん、なんかこう普通イベントごとってこうコンスタントにやるから楽しいじゃないですか、うんうんうん、でも誕生日とかクリスマスとかお年玉近いとなんか全部ガーンって同じにされちゃうこともあるんで、なんか昔はちょっとなんか寂しいなみたいなのありましたね。あった、はい、いや俺なんて6月だからさ、梅雨の時期だからさ、はい、ちょっとそれは嫌ですね。6月イベントあってギリギリリリーベとかあるかないかみたいなさ、プラスなんか雨の日だとちょっと気分も落ち込んじゃいますしね。いや、そうなんだ。それに比べたらいいよ1月なんて。確かにそれはいいかもしれないですね。世間的にもね、成人式もね。そうなんです、僕成人式的なんで。そっかそっか、じゃあ的にはあれか。でも一番成人にも近いしね、年齢的に。そうですね、今のところは。まあうちのおみもまあどうだったかそうか、あれは成人超えてるよ。そ, それは言っていいじゃん。そうですね。いや、そうだけどさ、はい、いやでもなんかいいね。そうですね、この4年成人式を超えてその中でこう配信活動してるっていうのは、はい、いや本当楽しかったですね、この4年間。まあまだまだこれからももっと楽しんでいきたいと思います、はい、頑張っていきましょう。はい、はい、それではそろそろ番組進めていきたいと思います。ハイシパーブチャンネルからお送りしていますハイハイキャスト。皆さんこのチャンネルがいいなと思ったらチャンネル登録と高評価お願いします。よろしくお願いします。それでは今夜もハイハイキャストスタート。ハイシパーブのハイハイキャスト。さて今回ですが、皆さんからいただいたメールを時間の許す限り読んでいきたいと思います。はい、先月のクリスマスライブの感想もたくさんいただいております。じゃあマグちゃん、そんなね、はい、幸せあふれるメッセージ読んでください。はい、ありがとうございます。ラジオネーム小倉トーストさんからいただきました。ありがとうございます。おいしそう。ハイシパーブの皆さん、シュッパーハッピ ー、クリスマスライブお疲れ様でした。うん、クリスマスならではの演出が盛りだくさんで、何よりハイシパーブの皆さんが笑顔で心から楽しんでる姿をたくさん見ることができて、今回も最高に楽しいライブでした。おかげさまで。はい、ここでリーダーのレオさんに質問です。今回マイビーナスブレイキングオーダーと全く雰囲気の違う2曲の振り付けを担当されたとのことですが、はい、それぞれの作成秘話や裏話があったら教えていただきたいです。またこれまでの、うん、他の楽曲も含めハイシパーブの振り付けを考える上で意識していることなどあれば教えていただきたいですとのことです。あんまりそれはそうですよね、企業秘密なので教えられないと。でもそれこそ、はい、まあレオ君が作ったってなると、うん、全部で4曲ですか。あります。ステップイントゥーザハイシパーブ、ステイで、この、まあ、ブレイキングオーダーマイビーナスっていう4曲ですかね、はい、そんなにか。そうですよ、もう 今や4つ。いや、そんなにか、すごい、はい、作っていただいてるって感じですけど、どうですか。体感的にはそんな感じしなかったけど。あ、本当ですか。いや、そう期間がちょこちょこ空いてはいますもんね。そうね、でも一曲一曲でもなんかやっぱちょっとカラーが違うから。そうですね、全部違う。なんかやっててすごい楽しみながらやっぱ振り付けできたし、はい、一番はなんかね、はい、メンバーがそうやってかっこよく踊ってるとか、うん、可愛く踊ってるとか、なんかクールに踊ってるとか、なんかその辺をイメージしながら振り付けできるっていうのが、なるほど。なんか今回特にね、ブレイキングオーダーとマイビーナスに関しては、はい、やっぱその先方に先にやってたステイとかステップイントゥザハイシパーブに比べて
ちょっとまあ各々の役割とかキャラクターとかもなんとなくこうね濃くなってきて、そうですね、分かりやすい感じになってきて、はい、それでより想像しやすくなってったなっていうので、僕個人的にはめちゃくちゃ楽しい時間でしたけど、ね、いやただ楽しく振り付けを作れてるってことですね。そうですね。ちなみにこれって僕聞きたいんですけど、はい、まあ、1曲の振り付けって大体どれぐらい時間かかるんですか。時間、はい、あでもそのお話いただいてからもうその時点から始まってる、はい、まあそうですよね、頭の中ではこういうのしようみたいな、うん、がっつりじゃあ初めお話いただいてから完成ですってなる時までって、うんうん、まあフリーレビが例えば完成だとしたら、はいはいはい、大体どれぐらい、まあ、フリーレからちょっと変わるのもあるじゃないですか、はいはい、多少は、ね、そんななんか重大ないやでもこれまあ僕とか振りとか作んないんで、はいはい、まあ、こういうのってなかなか そうね、普通あのファンの皆様とかもお話聞く機会ないと思うんで、俺、うんうん、まあ、結構ねサビから作っちゃうのよ。ああなるほど、うん、あイントロからじゃなくて、はい、っていうのも俺の中で そのサビはデザートだと思ってて、はい、はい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 、でまあちょっと今よくわかんないこと言ったんだけどメインじゃないのかなと思ってはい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 とか深掘りしてくるけどもうないよもうないですか、もうないですか。そうあの なんだろうな、うん、ちょっとそのメインはサビっていう考え方あるじゃない、はいはいはい、だけどそう俺はメインはあの A メロ B メロとかそういう入りとかだなと思って、なるほど、まあ、一番聞くところでもありますしね、うん、見るとこですもんね。俺ねどっちかっていうとその印象深いところとかをサビに持ってくるっていうかは、はい、A メロ B メロとかに持ってきたりとかするのを意識しようと思ってるのよ。なるほど。でサビはサビで曲が引っ張ってくれるから、うん、はいはい、逆に味濃いとうってなる。あなるほど、うん、ちょっと胃もたれしちゃうなじゃないですけど、そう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 、あのなんだろうな、やっぱ美味しい食べ物でもずっと食べてると飽きてきちゃう。そうですねこの例えが正しいか分かんないけど食べ物で例えてない、うん、そうガッて来られちゃうと、はい、なんかちょっと飽きちゃう部分もあるかな、うん、そうですね、もっと見たいなって思わせるにはとか、ちゃんとじゃあまあ抑揚じゃないですけど、そういうとこちゃんとつけてバランス考えないとなっていうので、俺はそこ結構気をつけたりするんだけど、はいはいはい、なんかあんまりねその鏡の前とかでね考える時間は結構ないかな、はい、あどういうとこで考えるんですか。そのもうお風呂入ってる時とか、頭の中でってことですか。そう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 、電車の中でとか。電車の中よくあるあるって言いますよね。一応なんかそういう、そうなんか動けない時そうですよ、ね、が結構多いかも。あ座ってる時とか、はあはあはあ、何もしてない時に頭の中でもう一人の自分を作り出して、はいはいはい、で何だったらメンバーこうボンって4人出して、はい、こうやってやりたいなとかいうのを想像して、で風呂入った時によりそれをもう形に作って、うんうんうん、で風呂出て洗面所の前でちょっとやってみる。あ鏡ちょっとあるから全裸でやってみて吐きちゃって風邪ひいてるじゃないですかそ, うそれぐらいやって、でやっとスタジオ入って形にちょっと。あなるほど。最終段階、それスタジオ入るとき一人で入って、うん、あなるほど固めて、ね、もうずっとカメラ回しながらね。あなるほど。動画撮りながらやらないともうどんどん忘れちゃうから。いや大変っすね。そうそう、すごいな。なんか今度、まあ、ダンスもそうですけど、うん、なんかいろんなみんなで制作してみたいですよね。そうだね、こうだね、まあ、関われればって感じですけど、うん、がっつり一からっていうよりはちょっとずつ僕たちもなんか関わっていろん なんか企画だったりもそうですし、曲だったりもやっていけたらいいです ね俺はでもあもう携わらないけどなんでですか。えせっかくどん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 増えてきたのにもう風邪ひいちゃうからあったかいところでやりたいもん。はい、ということでありがとうございました、はい、ありがとうございます、はい、もう一つぐらいいきますか。いきますか。はい、はい、ラジオネームあゆみんさんからいただきました。ありがとうございます。ハイシュパの皆さん、シュパハッピー、シュパハッピ ー昨年はシュパパで、最高の年末を迎えることができました。本当にありがとうございました。シュパパではみんなが知っている定番クリスマスソングをサンタ衣装で歌ってくださったことがびっくり&とっても嬉しかったです、はい、それぞれ印象に残ったクリスマスソングはどれかぜひお話聞きたいです。2022年もハイシュパのご活躍応援しております。ありがとうございます、はい、ありがとうございます、クリスマスソングね、そうね、3つですよね。やりましたね、あの、クリスマスコーナーというか。そうですね、うん、サンタクロースイズカミングタウン、そして慌てんぼろのサンタクロース、うん、ママがサンタにキスしたの3つですね。マグちゃん的には、まあ、別にそれだけじゃなくてさ、あクリスマスライブの中でさ、な印象的な、いやそれこそ、うん、もうママがサンタにキスしたは、うん、もう全編英語なんでびっくりしたな。いやプラス僕、うん、あんま聞いたことはあったんですけど、うん、こう上2つ2曲に比べては全然知らなかったんで、はい、めっちゃ苦労しましたね。歌ったことないよね、ふわふわふわ BGM で聞いたっていうだけでしょ。そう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 、うん、
いやだからふわふわしながらやれたやったんですけど、うん、いやでも結果楽しかった。ふわふわしながらやったの。ふわふわしながらやりました。ふわふわしながらやってんじゃん。いつもだったら僕歌う時、うん、めっちゃお客さんの褒美ですけど、うん、あのその曲の時だけめっちゃメンバー見るっていう口の動き見て。おい俺でも覚えたんだから。俺恥ずかしいけどさ、もらったそのリリックノートみたいなやつにさ、ちゃんとカタカナで書いたんだよ、ね、そうなんそうなんですよ、うん、僕も調べて書いてでずっと聞いてたんですけど、いやなかなか僕英語得意じゃないんで、いや難しかったっすね。まあ、俺も別に得意じゃないけどさ、はい、なんか必死に覚えてさやってる時に、はい、なんだかわかんないけど必死にこう頑張って英検なんか目指して、はいはい、勉強してた時代を思い出した。そうですよね。こんな覚え方してたなみたいな。こんな長い文字体を見ることが最近ない、ね、うんうん、ないよね。和訳してとかまで言ったもん。一個ずつ Google 翻訳にこうやって入れて、いやどういう意味な、そういう意味か、意味なんだろうとか思いながら、ちょっと覚えた。いや覚えました僕も。え、なんかありました？レオ君は。いや俺はやっぱりあのアンコールの時にね、はい、あのメリーゴーランドやったじゃないですか、うん、はい、あのメリーゴーランドの時に、まあ、楽しかったんだけど、はい、びっくりするぐらい膝が曲がんなかった。それはもう疲労ですか？え、疲労もある、はい、疲労もあるし、なんかねもうねメリーゴーランドできない自分がねいたのよそこには。まあでも確かに疲れたって言ったらあれですけど、うん、嬉しい疲れ方というか、そうやっぱフルパワーで、ね、年末バーンって力出せたっていういい意味ではありますけどね。スケジュールもねこうグッとなって過密してたじゃない、ね、はい、まあ、でもライブやるとさちょっとこうなんだ健康的になるというか、いやそうなんですよ。練習も含めてね、はい、やっぱ、うん、ねこう生活習慣もちょっと整ってったりしたので、はい、いや俺毎月やりたいな。だからいや毎月やりたいですね。毎月やりすぎ、毎日でいいですよ。毎日やりたい、毎日やりたいです、はい、大丈夫かな。もう、ま、毎日できるかな。みんな頬をこけ始めてですよね。ずっと無我夢中ライフにしよう。全然踊らないっていう。踊らない、はい、はい、そんな感じで皆さん、はいはい、メールたくさんありがとうございます。ありがとうございます。ということでそろそろお時間です。今回もたくさんのメールありがとうございました。引き続き番組の感想やお便り、はい、お悩み相談お待ちしております。はい、お願いします。続いてのコーナーはこちら、はい、テーマを引いてそれに関して2人でトークしていきます。はい、なるほど。はい、ここじゃあマグちゃん、あ、いいですか、なんか特テーマあるみたいな。いいですか、じゃあこっち引いちゃいますね。はい、特テーマ、最近見たおすすめ映画ということですね。よくぞ、お、あるんですね。よくぞ聞いてくれました。じゃあちょっといいですか、さっきレオ君。ですね、はい、正式名称は何だったかちょっと言えませんが、印象に残ってる映画じゃないですか。印象に残2個ある。あ、なるほど。2個あるんだけど、はい、どっちをかなと思ってて。なるほどなるほど、うん、これどっちも最近見た。最近かな、うん、最近見ました。サブスクですか、普通に映画館で。あと両方です。あ、うん、そうなんですね。1個1個で、まあ一つは呪術廻戦。あ、なるほど。ゼロですか。そうですね、はい、昔の、その今始まったエピソードの1個前のお話ですね。ってで、いやね、まだ見てない。そう、内容はやっぱ言えないけど、はい、その映像のクオリティと、はい、その音楽、はい、その効果音とか、はいはいはい、BGM とかなんかすげえなと思って。へえ、特急だな使い方。いや、その使い方間違えてるけど、制作会社も特急みたいな。特急だった。制御しきれなかった自分の感情が。いや、うわ、最近すごいですよね。なんか第一期のオープニングかなんかもめちゃめちゃ絵が綺麗で、うん、それで話題になったりもしてたんで、うん、やっぱ劇場版って、はい、映画館で見なきゃダメだと思った。そうっすね、うん、やっぱこう今ねサブスクいっぱいあっていっぱい見れますけども、やっぱ映画館で見るあの雰囲気というか、今だったらもうポップコーン食べれたりするんで、その楽しみながらできるのがちょっと特別感あったりしますね。ありがとう。もう一個はちなみに何だろう。もう一個はね、名前がね、忘れちゃったんだけど。忘れちゃったんですか、うん、殺人鬼と、はいはいはい、その女子高生かな、はいはいはい、大学生かな、はい、通ってる女の子が入れ替わっちゃう、入れ替わっちゃう、あ、はいはい、見てめちゃくちゃ冒頭からグロいんだけど、はいはいはい、なんかね、あのそのなんて言うんだろう、良さ、 B 級映画の良さみたいな部分がプラスちょっとアメリカンな感じもありますね。アメリカンな部分があって。はいはい、はい、それがまあちょっとなんだろうな、何にも考えずに見れる難しくない。なるほどなるほど、うん、
そうだ、ザ・スイッチです。ザ・スイッチ、ザ・スイッチ。だから僕予告かなんかだけ見たことあるんだけど、見たことある、はい、それとね、あとね、ドント・ルック・アップっていう映画も今思い出した。ドント・ルック・アップ、そう、どういうやつですか。それね、彗星が落ちてくる、はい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 、隕石みたいな感じで落ちてくるっていうお話で、はいはい、でそれに気づいた天文学者2人が、はい、みんなにその言うのよ、もう落ちてくるよって、はい、みんな危険だよって言うんだけど、はい、誰も信じてくれない。あー、なるほどなるほど。でそこでちょっとまあ大統領と掛け合って、うん、はい、みたいな話で進んでいくんだけど、まあとんでもない結末なの。へえ、それちょっと気になるな。これはね本当に誰でも見れると。あ、じゃあちょっと別に SF 好きじゃなくても全然見れるし。あ、なるほど、うん、ちょっと調べてみます、ね、すごいリアリティあるんで見てください。はい、のぶちゃんは。そうです、僕最近ディズニープラスに入って。おっ、あー毎月いい値段払うやつだ料金が。最近よくディズニープラス入って、うん、入って俺も。でも僕マーベル好きなんで、マーベル見たくて、マーベルの今ドラマなんですけど、これは、うん、でも一応話はつながってて、うん、ドラマを結構もう2本ぐらい見ましたね、1日で。僕全編6話なんですけど、うん、マーベルの何が好きなの。まあ、全部アベンジャーズかアイアンマンとか見たんですけど、うん、この間つい最近見たのはシャンチーっていう、シャンチーっていう、中国のお話なんですけど、うん、まあ一応舞台はアメリカだったりするんですけど、うん、中国のお話。美味しい、あの鶏肉を揚げたやつの。それユリンチーです。あ、ユリンチー。それユリンチーです。シャンチーです。シャンチーっていう、はあ、まあ、映画と、うん、あとなんだっけ、ホークアイ。ホークアイっていう、まあアベンジャーズ出てくる弓使う。あのキャラクターのドラマ、はいはいはい、かっこいいやつと、うん、あとなんだっけ名前忘れちった、何、翼生えてくるやつと何それ。あとバグちゃんが分かんなかったら俺絶対分かんないよ。なんだっけ、ウィンターソルジャー&、うん、あの翼、あ、ファルコンかな、かな、なんかのやつも見て、うん、めっちゃ面白い。でちょうど1月7日この間ですね、うん、にスパイダーマンが、あ、スパイダーマンね、はい、公開されたんで、はいはい、それを見るためにちょっとこう上げといたって感じです、うん、僕は。なんでこっからもマーベル多分どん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 話進んでいくみたいなんで。気になるんだけどさ、そのスパイダーマンさ、はい、そのアイアンマン、はい、のなんかこう受け継いでる部分ってある、ありますあります、はい、あります。あるんだ。じゃあその今までやってたスパイダーマンとはちょっと違う、はい、違いますね。違うんだ、はい、あのトニー・スタークの意思も受け継いでるって。トニー・スタークはもう一応原作の中で死んじゃってるんで、うんうんうん、なんかそこの意思も引き継いでるっていう。いや気になる。まだ見てないのよ俺。あ、本当です。僕もまだ見てないんで。あ、見てないんか。そう、見てないです。見てないもの同士の会話が始まってたけど大丈夫。そうそう、見てないんで、うん、まあ、ちょっとここから温めてもっともっと燃やしてって、うんうんうん、なんか楽しみにバーって見たいなと思ってます。あ、いいんです、ね、はい。これはもう一個引けますかね。もう一個お願いします。じゃあレオ君、じゃあいきます。はい、得点もお願いします。今年こそ直したい自分のダメなところ。はい。もう一言で言っていこうか、じゃあ。はい。じゃあ僕からいいですか。はい。三日坊主。眠い時目をかきすぎて真っ赤になっちゃう。それちょ危ないね。本当にやめた方がいい。本当やめた方がいいね。はい。結膜炎とかになっちゃう。でもね、気持ちいいんだよなんか。わかるっす、わかるっす。朝とかっすよね。すぐ直そう。直しましょう。お互いすぐ直そう、それは。はい。直しましょう。はい。というわけでいろいろお話ししてきましたが、そろそろお時間です。はい。さて、あっという間にエンディングの時間です。この番組ではリスナーの皆さんからのメール大募集しております。番組の感想はもちろんのこと、メンバーへの疑問、質問、悩み相談、お願い事など何でも OK です。この動画の概要欄に記載のメールフォームよりお送りください。はい、ここで僕たちハイシュパーブからお知らせです、はい。毎月1回ハイシュパーブのハイシュパン帳を配信しています。配信民などは公式ツイッターなどでご確認ください。そしてハイシュパーブ2021年発売の配信シングルマイビーナス、そしてブレイキングオーダーが好評配信中となっております。やります、よろしくお願いします。お願いします。もうどちらもね、はい、聞けば聞くほど味が出る曲ですから。そうですね、はい、皆さん聞いていただいて、聞いてください。はい、よろしくお願いいたします。ね、今日ね楽しかったですね、うん、ここからでもハイハイキャストで僕レオ君と2人でやるの初めてですね。あ、そっか、ハイハイキャストではそうか、はい、番組ではやってたんで、うんうんうん、でもここからどんどんいろいろ増えてきたらいいですね。もうちょっとだからなんかね崩していこうよ。そうですね、うん、まだちょっと凝り固まってる感じ。ソファに座るぐらいな感じでそれさすがにリラックスチルしていこうよ
久々にチルってことができましたか俺もよくわかんないですはい、ということで、はい、この番組は毎週ハイシュパーブ公式 YouTube チャンネルにて放送予定です。情報は追って公式 Twitter などで告知しますので、ぜひフォローしてください。そしてこのハイシュパーブチャンネルがいいなと思ったらチャンネル登録、そして高評価もよろしくお願いします。はい、お願いします。それでは今回のハイハイキャストはここまで、また次回も聞いてください、はい、ということでお送りしたのはハイシュパーブレオでした。マグレでした。また来週。